当たってんねん。なんか微妙やねん。でも逃げられたかな。いや、なんか触ってんねんな。合わせる？食い込まへん。いてるねんけどな。どっか行ったかも。いてる？かかってる？なんやろう。かかってると思うで。かかってる。重いもん。多分底ついてすぐ。底ついて二巻きして、もう一巻きどうしようかなって思ってたら。はーい。タチウオで釣れた。ちっちゃいかでもちょっと。根がかりした。かかってる？重いかもしれへん。いや、負けてる。ウツボやったら嫌やけど。ウツボでした。しかも絡まってるし。深瀬と絡まってんの嫌すぎんねんけど。やだ。気持ち悪いし怖いし。ぐちゃぐちゃや。あっこの。痛くない。びっくりした。ちょっとわあ、ぐちゃぐちゃ。はい、帰り。そこから帰りや。
さよなら。信じられへんぐらいぐちゃぐちゃや。来た。51。うん。結構良さそうやな。おー、うん、35今。いいね。うん。3の字じゃなかったら結構でかいはず。見えてる？おー、でかい。ありがとう。めっちゃでかい。新記録かもぐらいでかいで。わあ、すごい。大きいね。ちっちゃいな。もうちょっと大きさが欲しい。可愛いけど。お、来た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 。あ、いや、いてる。一瞬外れたかと思った。外れた。いや、いてるよな。ちっちゃいな、やっぱり。
全部このサイズ。買ってません？引いてるけどな、ちゃんと。であってほしいけど、ウツボこんなビクビクせえへんな。何かな。あ、なんかウツボやん。ぐんぐんせえへんなとか言ってウツボやん。ウツボばっかり。ウツボかちっちゃいやか旗か。取ってなかったし。走ってんな。でかい。おー、あ、でかい。わーいわーい。うわ、すごい、めっちゃ。見てこのかかり方。大きいやいと。そう、かっこいいくない？なんじゃい。気つけて。何？青ブライ。青ブライやん。青ブライはあかんやつ？でかっ。何これでかっ。重っ。
青ブライアン。外れか、外れ。すごー。写真だけ撮ってもかな。とっとき食べられへんの？どこあるんやったっけ？なんかどこある？個体によってどこがあるかな。なんか言ってたな。別に触っても大丈夫だ。でっか。何センチあるんやろ。すごいな。今4匹だけもしかして。なんかかかった。回収で当たった。うん。そうかも、結構流してたから。うん、そうでもないけど。細くない？こんなんやった？ここ下ビロビロこんなんやった？リーチかな。リーチちゃうな。そんな線入ってた。形が違うくない？ほんでこんなんなくない？誰ですか、あなたは？食べれそうっぽいけど。飲んじゃった。来た。ちゃんと来た。いやー、そんなでかくはないかな。いや、いらん。貝ちっちゃいな。ちっちゃすぎるか。来た。43。なんかちょんちょんってしたような気するなと思ってちょっと待ってたら当たった。持って帰れそう。3の字ほど3の字の方が引いてる。それそこまでじゃないと思う。
いやでもいいと思う。やったー、やったやったー、持って帰れる大きさやな、十分。やったー、重かった、嬉しい。